あ、スタンプ？なんかツイキャスの。先週もこっちからやりましたよね、うん、金曜日は、うん、こっちからやりましたよ。俺が40分ぐらい遅れてくるっていう、はい、もったいないかよ。俺はお前ってさ、FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。いやこんにちは。今日はですね、ギノワン市キューナのトロピカルビーチを飛び出しまして、うん、はい、日差しなんか変な声聞こえたんですけど、大丈夫ですか？大丈夫？気にしないで。はい。はい、これ基本的にやってることだからな。そうよ、うん、そうですね。あ、そっかそっか、わかる、 OK です。わかりました。今日もですね、トロピカルビーチの方からサザンブリーズをお届けしております。よいしょー、イエーイ。いつもこんなんじゃないでしょ。そうでした。あ、ね、いや、ね、まあ、いい、久しぶりなんです、トロピカルビーチからの放送が。あ、マジっすか。そうそうそう、うん、噂のサメがね、知ってます？知ってますよ。あ、そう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 、噂のサメが、うんうん、ちょっと出ていて、まだ遊泳禁止ということなんですよ、はいはい、でもなんかこのサメがね、昨日かな、おとついかな、捕まったという情報は入ったんですけれども、うん、まあまだちょっとお仲間さんが、ね、うん、いらっしゃるかもしれないので、ですよね、あ、まあ、ちょっと万全を期しまして、うん、まだトロピカルビーチの方は遊泳禁止ということですね。今週の日曜日から、はい、トロピカルビーチも遊泳できるようにちょっと交渉中ということらしいので、はい、皆さんその結果をね、お待ちいただきたいなと、はい、思います。はい、そんなサザンブリーズ、はい、トロピカルビーチからこの後1時間、うん、4時まで生放送をお届けします。はい、金曜日担当の FM ギノワン神田智樹と、はい、吉本沖縄芸人マルキオビルコウちゃんとショウちゃんでい、ありしゃー、はい、お願いします。仕事にはよいしょ系なんですね。よいしょみたいな感じです。はいはい、それしか覚えてないです僕ら。あ、まだ、うん、あ、僕ら覚えてないです。それだけで一応やっていってるんで、養成所時代もこれしか習ってない、これしか習ってないから、うん、なんかイエーイとかそんな感じじゃなくて、うん、よいしょよいしょはい、よいしょ、はい、よいしょよいしょ、これのみの、うん、あ、なるほど、感じでやらせてもらってます。お願いします。これだけあればね、だいぶね、よいしょ、うん、うん、これさえあればいけるから、うん、だいたい、あ、まあ、よいしょね、バリエーションがいろいろ、うん、作家の先生にも言われてたんでね、あ、そう、よいしょでいけると、ごめんなさい、全部嘘です。だから入ってくださいね、養成所皆さん。いやいやどういうことよ。ほら、ちょっとツイキャスの方でコメントが来てるんですけど、うん、震度6弱の地震が鳥取県であったのかな、はいはいはい、あったということで、鳥取県の皆様大丈夫でしょうか、とセブンさんからツイキャスの方でコメントが来てます。大阪も揺れたけどということなんですけど、また地震があったみたいですね。ちょっと後で調べて情報を言わせていただこうかなと思いますけど、はいはいはい、多いね、地震多いですね。最近ちょっと沖縄でもそうですね、ちらちらありましたよね、うん、ここ1ヶ月以内に大きいやつだったよね。2回、大きいって言っても震度3、4ぐらいですよね、うん、夜中だったんですよね。夜中、うん、で、じゃあ昼間もあったやんに、うん、昼間もあったね、あった、うん、なんか結構な揺れね、あれもまあまあちょっとまあそう、FM 技能は2階なので、はいはいはい、結構揺れるんですよ、はいはいはい、で1回そのみんなで仕事中に、うん、その地震があって、うん、びっくりしましたね。正直ビビりますよね。高いところほど揺れが感じるの大きくなるんですか？そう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 、そうですよ。建物もこう、なんですか、地面から遠くなったら揺れが大きくなってきますから。なるほど。ごみになったりして。じゃあもうあれですね、じゃあ強い地震ほどなんか、はい、下の人はもう崩れないじゃないですか。いやでも下もね、あれですよ、の高い建物だと上からちょっと崩れてきたりとかして、そうそうそう、あ、そっか、それもそれで怖いんですよ、うん、先っちょの方だけポキって折れる感じでしょ。でも、うん、ポキもちょっと一旦ね、エコザイルさんが、はい、安心してくださいと、はい、ハゲオショウが生贄になるそうですって言ってるのでね、あ、ハゲオショウ、何かがあったら翔平が生贄に捧げられるっていう形になる。え、オショウでしょ、うん、お前のことでしょ、だからお翔平違う。いやいやいや、まあまあそういうことじゃない。ちょっと今地震情報じゃちょっと出たので、いやでもみんな助かるんだったらね、
あ、生きたよお前は、うん、みんなが助かるんだったら俺生贄になってもいいよ。あ、本当、うん、じゃあ早めにお願いしていい？ですね、地震情報なんですけど、うん、今日10月21日先ほど午後2時58分に、うん、鳥取県中部地方で地震がありました。おろ、ですね、震源地が鳥取県中部で、震源の深さは約10キロ、地震の規模は 5.0 と推定されていますということで、うん、今なんかちょっとツイキャスの方で60っていう地震、あ、6弱というなんか情報があったんですけれども、うん、はい、これで合ってるかな、あ、ありました。津波の心配はないということですね。はい、失礼しました。6弱があったのが午後2時7分ごろに、震度6弱を鳥取県で観測したそうです、はい、その後震度4がまた鳥取県で観測されているということですね。ただ余震が続いているようですけれども、はい、震源の深さが約10キロで、地震の規模はマグニチュード 6.6 と推定されておりまして、津波の心配はないということですね、はい、なるほど、はい、まあ、余震が続いているそうなので、ちょ、うん、お近くの方はですね、海に近づかないようにしていただいて、はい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 、気をつけいただきたいなと思います。思います。うん、もうね、怖いね、怖いですね、怖い、怖いな、怖いな、うん、あんまりね、うん、ちょっとこのなんて言うんだろう、まあ言っていいのか分からないですけどね、はい、地震の話、うん、どういうふうに他の話に切り替えようかっていうのでね、そうですね、もうずっと地震の話しかしないよ今、この切り替える地震がないと、そうそうそうね、まあちょっと、じゃあ一個ね、そう、私あのオープニングトークでお話ししようと思ってた話があって、はい、あの洗濯機を自動で畳むロボ、ランドロイド、はははは、洗濯物でしょ、洗濯物でしょ、まあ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 、うん、洗濯機を自動で畳むって必要な、いや、洗濯機がなんか畳まれるんかなと思って恐ろしい、違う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 、間違えました、なるよな、洗濯物を、洗濯物ね、洗濯物を自動で畳むロボ、はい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 、ランドロイドが、うん、来年3月に正式発表されるということで、はい、私ね、家事の中で嫌いなものトップ3に入るんですよ、あの洗濯物を畳むのがね、はいはいはい、洗濯機をこう回すのはいいんですよね、うん、はい、まあ、もう楽ですからね、入れてただボタン入れていろいろね、そうそうそう、うん、畳むのがめんどくさくて、いつもあのハンガーのままクローゼットにこう戻すという、うん、なるほどなるほど、ね、作業をいつもやってるんですけれども、はい、このランドロイドがですね、ランドロイドっていうんですね、そうそうそう、名前がね、ランドロイドっていう機械なんですけど、うん、はい、10年以上の歳月をかけて開発された全自動衣類折りたたみ機として、発売されるそうで、はい、なんかですね、なんだったかな、なんだったかな、なんだったかな、色をね、識別、色も識別するし、なんか大きさとかも識別して、それでなんかこれお父さんのとか子供のとかいう風に、誰の洋服なのかも、そうそうそう、もう分けてくれるみたい、嘘だ、畳んでくれるらしいですよ、マジで言っても、そうそうそう、ちょっと欲しいですね、本当に欲しい、うん、私なんか内部のカメラでどのような衣類かを判断しているんですけど、はい、ちょっと靴下とかこう小さすぎるものだとか、はいはいはい、あと大きすぎるもの、はい、シーツ、布団のシーツとかはちょっと畳めないみたいなんですけど、なるほどね、そのか T シャツとか、 なんかこのズボンとかそういったものは畳んでくれる、うん、すげえ、超欲しい、そんなこと、これ自体でランドロイド、うん、ランドロイドでしたっけ、うん、そうそうそう、ランドロイドで洗濯もできるんですか、うん、洗濯はまた別、あ、洗濯し終わったやつを、そうそうそう、あ、洗濯し終わったやつだから、ハンガーとかからバーって全部外して、うん、このロボットにぶち込むんですか、畳んで出てくるみたいな、なるほどね、 そんな感じ、あー、うん、なんかな、なんだろうね僕はいいかな。でも洗濯物を畳む時間は一生で9000時間って言われてるそうなんですよ。9000時間。これを、日にちに換算すると375日。はい。だから1年以上ですね。より多い時間、皆さんのお母さんたちが洗濯物をこう畳んで綺麗にしてくれてるんですよ。はい、これをね、この1台ランドロイド買うだけでお母さんの1年以上が伸びるということですよ。なるほど。へえ。じゃあそのランドロイド、うん、お値段は。お値段ね、まだ、はい、まだ発表されてないですね。なるほど、なるほど、正式発表はそう2017年の3月に、うん、2017年来年か、来年の3月か、そうそうそう、あ、もうじゃすぐそう発表されるみたいなので、なんかあれですね、場所取りそうですね一応デカさがどれぐらいかっていうのもな、うん、でも結構デザインも、はい、銀色で統一されてる感じで、シューブ、そうそうそう、かっこいいですよ、なるほど、ちゃんと
インテリアじゃないですけど、ね、にもなるというか、へえ、そんな感じのお話でした。うさんくさいな。さあ、ということで、ではここで一曲曲をお届けしましょうか。うん、ですね、今日お届けするのはニコタッチズザウォールズで東京ドリーマーです。今。いい歌ですよ。俺のホリーが深くなら俺はうちなんちゅう、俺にきっとみんな夢中、yeah、俺がしたいわちゅうする、これが俺のキス、お前らに届けるミス、いや違うよ、俺はテス、テス、テス、マイクテス、 yeah。 エコザイルさんこんにちは、俺はいけねえになれない、ならない、なぜならそれは俺はまだやることがある、あるあるある、大事点、懐かしい話ね、これがお前に伝わるか、俺ならお前と交わるか、いや違う、俺は俺、俺の生き方を通すだけさ、チュクチュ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 クチュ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 ク、おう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 、ハピナハさんがカラコン、チャライ AKB ファンさん、こんちっす。最大限にチャラく言う、じゃあ、チャラチャラチャラいな今の。チャラいな。数しか聞こえない。うんちゃらちゃらちゃらす。うんちゃらちゃら。じゃあ俺もやらせてちょっと。エントランスタンタン。もうわからん、それに関して。エントランスタンタン。なん、どういう意味だったそれは。エントランスへようこそ。なるほど。一応挨拶としてそれはあるわけな。そうそうそう。エントランスタンタン。お。神戸のビルの中におってから結構揺れたすってすげー、うわぁ、コアタン、コアタンだな、マジでコアタン、牛タン、1人で行ったらやばくないですか、超怖いんですけど、怖い、震度3でもこの間結構揺れた、揺れますよね、しかも震度3での高いところ、そう、私家が3階なんで、はい、揺れたんですよ、うん、とりあえずなんか避難場所調べて寝ました。でも、ギノワン、龍内のところって高台だから大丈夫だじゃないですか、あ、まあまあ、一応、津波はね、うん、でもあっちらへん、まあ、地盤が緩いってことか、まあですね、うん、なるほど。エコザイルさん、さっき誰かの独り言が聞こえてきたけど気のせい？気のせいです。うん、これ誰が歌ってるんですか？ニコタッチ・ザ・ウォールズ。ニコタッチ・ザ・ウォールズ、名前長いですね。おー、略したら短いですね。あの、ハガレンとか、ハガレンって言ったらもう、あれしかイメージないですね。未来ズさーん、これハガレン、君のライズオンライズオン、ブリーチとか、ブリーチじゃん、時間でしょ、あっ、でんでくれんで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 ん、巻き込んでゆく翔平、やるなりなえ、いずれは君を、どうせ気をもう、うずれな、なななな、いいのふけ、おいそうだぐらいな、安心だぐらいな、ならや。俺包丁ないばよ、ずっと探したんだけどよ、お家で。マジで？電子ショックやつさ。包丁がない。前包丁があるんですよ、刃渡り30みたいなやつ。うん。お前。頭なくなってるよ。包丁はお前重宝しとけよお前。まあ高かったんですけど包丁。あれでバイトで買ったんですか？バイト、そうですね、はい。包丁は大事にしとけよ、重宝。
お前は超アホだから、お前はもう、うん、おい、天気天気。天気さあ、それではね、さあ、時刻は3時15分を回っております。1515ですね。はい、行こう行こう。さあ、ということで、お天気、そして道路交通情報を申し上げたいと思います。申し上げます。はい、よろしくお願いします。天気、今日は21日本日の天気ですね。はい、晴れでございます。晴れ、はい、降水確率今からね、夜の12時まで 20% となっております。いいじゃないですか。ね、日中の最高気温31度ね、はい、10月というのにね、まだ暑いですので、皆様気をつけてください。10月というのにっていうか、もう10月終わりますよ。そうですよね、11月なの、ね、でも急にガタンと落ちてきますからね、気温って。あ、そっか、11月から、うん、畳みかけが始まる、ね、11月の最初の辺もちょっと暑いよな、うん、ね、10月で海、そうか、なんか10月衣替えでしょ。10月衣替え、うん、だけど暑くない。もう中間過ぎたあたりはもう寒くなった気がしたけどな。いや、今年はちょっと暑いと思いますよ。暑いのかな。暑いのかな。そうそう、なんか全国的にもね、記録的な、うん、今年は、うん、そうそうそう、暑さね、はい、ということで、明日22日はですね、はい、南のか、うん、ごめんなさい、うん、晴れのち曇りですね。晴れのち曇り、うん、で明日の最高の降水確率、明日も 20%、 多分明日も天気は大丈夫でしょう、うん、朝の最低27度と日中の最高が31度と、はい、はい、明日も暑いです。で、明後日23日がですね、曇りのち雨ね、明後日日曜日だけ少し天気崩れると思いますのでね、うん、はい、皆様洗濯物を気をつけてください。はい、気をつけて。はい、ありがとうございます。はい、今日ね、今日の夜かな、今日の夜なんか、あのオリオン座流星群が、はい、ピークを迎えるそうですよ。何ですかそれは。流星群、真夏の流れ星。今日今日だと思う。まあまあ、でも今日結構曇るんだよな。そうそうそう、雲がね、ちょっと心配で、あとちょっと月も今明るい時期らしいんですよ。はいはいはい、はい、なのでちょっと観測条件はあんまりよろしくないみたいなんですけ ど、でもオリオン座流星群ってずっと結構数が多い流星群って言われてるので、静かに空を見上げていたらどこかで流れるかもしれないですね。はい、じゃあ静かにどっかの空を眺めて、ね、眺めときます。ポツンとね、眺めてください。